ホームレス救国に12月号。皆さんこんにちは、くにこです。本日はマキタのブロワーと掃除機のご紹介です。株式会社マキタは国内最大手の電動工具メーカーです。建設現場や造園現場で使われる業務用の商品を幅広く展開しています。国見での建築現場でこちらマキタの掃除機を使用していますが、それを家庭用として販路を広げたところ、その人気に火がつきました。掃除機はもちろん今では家庭であまり見られなくなった畑、家具の隙間ですとか細かいホコリなどをこちらのブロワできれいにすることができます。またマキタの製品の特徴としては、一つのバッテリーでマキタの製品が使えるという点です。見た目は心配